ゴリさんよ、面白い効果音作ってそれを使いたいの。効果音声で。どういう効果音が欲しいんだ？なんか、低い声で、ふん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 、できるだけ火つけて欲しいんだ。なんかなりきって。ふっふっふになってる。ふんふんなのに。もうちょいふんの、を強く言って、早く言って。もうちょい早く。もっと早くです。間を開けない。言えれば OK です。雑音が入ってる。雑音で消せることができませんが、声は OK なんですよ。OK です。ありがとうございます。お疲れ様でした。